前置きは置いといて、今回取り上げるのは池山さんのみ。では、早速池山さんの現役生活を追っていきます。特徴は、18歳入団で衰えが遅め、ホームラン数をかなり多く積み込めることが期待できる選手です。高打力はあまり高くないものの、長打が選球眼が C ということは、シーズン記録を狙える選手だと思います。しかし、通算本塁打は狙えないと思うので、控えで育成していた池山さん。そんな彼は、23歳時点でだいぶ完成します。23歳にレギュラー定着、46本打ってくれました。24歳には、52本。60本も打つかもというところで、25歳、選球眼が限界突破し、B になってしまいます。それでもこの年、58本打ち、王さん超え。ちょっと上のブーマーがあれですけど。その後は、4、50本レベルで、ホームラン数を積み重ねていく池山さん。30を超えたあたりから、打率が2割台となり、気になるも、パラメータ的には限界突破しまくりなので、何が起こっていたのか。34歳、衰えが始まります。ゆっくり下り出しただけなので、まだこの年は大丈夫でした。34歳、まだいけます。この年は42本、何百になるのやら。35歳、落ち方が加速してしまいます。それでも44本打ちますが、868本打てる成長タイプではないので、この年限りとなりました。17年、在籍してくれた池山さんの通算本塁打は、614本でした。このまま粘っても衰えがすごくなるので、800は無理ですね。イチローと松井ですが、野球選手の中で、ダントツに好きな二人で、このゲームで育てたくて昔からやっているのに、すべての野球つくで、この二人を取ったことがないんです。それがこのシリーズの動機なんですが、結局出てこない、やり続けるのも時間とモチベが辛い、だから一旦やめます。でねえ、と思いながら、思っていたことを最後に、ぶちまけて終わりにしたいと思います。チートしないと出てこないんでしょうか？スカウトをいろいろ変え、探索しましたがダメでした。チートは反対派なので、自分には無理なのか。そう思ったらやる気がそがれました。なので、終わり。違うゲームをしましょう。ということで、ご視聴ありがとうございました。